はい、速稼塾の久保でございます。今回は塾生さんからメッセージをいただきました。そしてですね、これを全体公開していこうかと思います。それはですね、まあ私の速稼塾の塾生さんの中で、まあ、ある作業をですね委託されて、それまでの金額ではなかなか厳しいということなんでね、交渉しなさいということで私が今回アドバイスをしたところと、あとはですね、やばいと思う時こそ強気でいくんだよってことをお話したんですよね。まあ、それによってどういう変化が起きたかってことをレポートしてくれました。まあ、今回ですね、交渉によって、まあ、顧問契約といいますかね、委託契約、まあ、いわゆる契約金の毎月の報酬が変わったよっていうことをね、連絡してくれたんですけども、まあ、多分ね、月に3万円ぐらいでやってたのが月5万円になったということだと思いますけども、うん、まあ、まあ、OKOKって感じですよね。で、まあそうですね、まあ私がですね、社労士さんとか弁護士さんとか税理士さんとか、こういった事業の方に顧問契約をするときに、大体契約する金額が毎月5万とか6万なんですよね。まあそう考えると、うん、そのインターネットのスキルを使って顧問契約をするっていうことっていうのは、この事業の方とまあ並んで普通かなというふうな感覚なんですよね。まあ逆に言うとですね、事業の方ほどありふれていない、そういうふうなね、作業種というのが、このインターネットのスキルを使ったお仕事なんではないかなと思うんですよ。まあ、ですんでね、人を雇う側というか、契約させる側としては、月に3万円で契約できたら、もう安く叩けたなというふうな感じではありますし、まあ、5万円の月契約だったら、まあ、トントンかなというところで私は感じてます。まあ、いろんな感じ方あると思いますけどね。で、月に10万円ぐらいの契約ができるのは相当優秀な方で、まあね、永久のライセンスを持っているような感じなのかなと思いますよね。まあでもね、既存のそういった顧問契約とは単純比較できない部分があると思いますけども、やっぱりね、契約する以上毎月払いだったら毎月5万とか10万っていうのをやらないと、しっかりと集中してそのオファーが受けられないんですよね。それは本当そうだと思うんですよ。だって何かのね、作業を受注するとか顧問契約をしてるのに、なんか生活費がなくてバイトに行ってますとかね、どっかに、まあ、臨時採用を求めてますとかになると、それはね、やっぱ生活を支えるためのお金を稼ぐ時間に大半を取られて、きめ細かい顧問活動できないですよね。受託活動できないと思うんですよ。だからやっぱりこう YouTube を外注で作るよって人は、できればもう四六時中 YouTube に関わっているっていうふうな生活を送っているような人にこそ、まあ契約っていうのはね、持ちかけたいですし、まあね、会社員とかアルバイトをやっていて、それで空いた時間に外注された YouTube 作りますよとか、他の作業をやりますよってことだと、まあどうかな、専門家としてはどうなのかなというふうに思っちゃいますけどもね。まあでも今回はね、顧問契約取れてよかったなというふうに感じます。5万円ぐらいはやっぱり最低ラインだと思いますよ。もっとね、自信を持ってと言いますか、何と言いますか、まあ、俺にしか頼む人いないんだろうみたいな気持ちを持つことも大事だと思います。以上でございます。それでは失礼します。